いろいろ準備しながら一小学校に避難されたんですね。はい。ちなみになんですけども、はい。一小学校の方で今いらっしゃいますが、今台風でどんな感じかなとかって分かったりします？今も、ひどかった時よりは落ち着いてて、風もあんまなくて静かです。はい。お昼ぐらいがだいぶね強い風とかが吹いたんじゃないかなと思うんですけれども、はい。お昼の時はだいぶ午後音が鳴っていたんですか？はい。図書室にいたんですけど、窓とかが風で揺らされて、音が少し怖かったです。そうだったんですね。はい。だいぶね今は風の音などもだいぶ収まっているということだったので、ちょっとね一安心だったですね。はい。そしたら今現在ね、だいたいこの今図書室に来るであれば初めての台風、これだけの台風、初めてだった？初めてです。本当？はい。ドキドキしたんじゃないでしょうか。それでは今一度ですね、お名前とそして学校の、学校名と学年を教えてください。はい。一小学校4年の中村かえりです。一小学校4年生中村かえりさんですね。はい。かえりさん、はい。かえりさんも、春菜さん、先ほどねお話ししてくれた春菜さんと一緒にこの一小学校に避難しに来たのかな？はい、そうです。本当？かえりさんはこれ避難所に避難してくるのうちどう今まであった？小さい時に2、3歳ぐらいの時に1回避難した時です。本当に3歳の時に1回あるんだね。はい。その時のことってちょっとだけとか覚えてるの？私は覚えてないけど別れました。そうなんだ。みんなオープンスペースってとこがあるの？はい。あそこでみんな時間をずらしてみんながそれぞれご飯を食べていくんだね。はい。じゃあかえりさんはお昼とか何食べたの？カップ。なんかも食べながら、避難所でねみんなと仲良く過ごしてくださいね。はい。はい。ただですね、本日、こちら一小学校に、避難をされております、クロウサギ留学でこの奄美にですね、来ております権藤春菜さん、そして今お電話をしておりましたお話ししていただきました一小学校4年生の、中村かえりさんにお話を伺ってまいりました。かえりさん、はい。今日ねいろんなお話をしてくれて本当にありがさまりょうた。ありがとう、りょうた。また今後も台風気をつけていこうね。はい。はい、じゃあ気をつけてね。はい。はい。はい、ということで、今回ですね、クロウサギ留学で、こちら奄美にですね来られています権藤春菜さん、中学校2年生の権藤春菜さん、そして、小学下法地区の信号、こちらが、電気が消えているとのことです。トンネル内ですね、そしてまた信号と、こちらご通行いただく際にですね十分にちょっと気をつけていただきたいなと思っております。信号の、明かりが消えているということなので、信号をですね、渡る際は十分に、左右確認いただいて、また徐行でね、こちら、ご通行いただきたいと思っております。現在ですね、島内の方であちこちで、停電が起きておりますが、信号やトンネルの明かりも消えている箇所がありますので、今一度、こちらリスナーさんからいただいた情報を今一度お伝えさせていただきます。上法地区の信号、本茶トンネル、大和村の小神山トンネル、下法地区の信号、こちらが、消えているというふうに情報をいただきました。この周辺をですね、ご通行される際は十分に、スピード出さずにですね、徐行などで十分に気をつけて、ご通行いただくようお願いいたします。あと半日や、雨風や強いだろうや避難されている方々、ラジオ聞くなら奄美 FM バッジいただきました。じゃあね、この雨や風がねだいぶ本当たまがるぐらい強かったですね。昼頃がだいぶですね強い雨風が、吹いておりまして、今日ですねお昼頃リスナーさんからもですね、この2階に、いて過ごしていた中で結構ねお家が揺れましたよというふうにもね、この風に煽られて家が揺れましたというようなメッセージもいただいておりました。その中でですねだいぶ皆さんの中でもちょっと怖かったなという思いがあったと思いますのでご紹介します。佐藤アナさんでセモドン、オープニング曲。
ましたが、こちらが片側交互通行となりました。笠利町竹部集落内の、国道58号線、こちらが片側交互通行となっております。このね、台風の中、雨風もですね、今現在、だいぶ落ち着いてきたというお話は伺うんですけれども、まだまだですね、まだ風、雨ともにですね、強い中ではあるんですけども、作業された皆さん、本当にお疲れ様です。本当にありがさまりょうた。現在、片側交互通行と、こちら、池部集落内、国道58号線、こちら、片側交互通行となっております。時刻は3時49分です。それでは、こちら、奄美 FM では24時間体制で台風情報をお伝えしています。次は4時に情報をお伝えします。じゃないの奄美大島よ沖縄じゃないのそうよ奄美大島なのよ沖縄じゃないの間違わないで美しい海と空は確かに似ているけれどない力見れば奄美も沖縄も同じに見えるかもしれないわ奄美群島は鹿児島県なのよこちらお届けした楽曲は、ラジオネームスタッキーさんから、応援ソングということで、米倉千尋さんで、嵐の中で輝いてお届けしました。時刻は4時17分です。九州電力送配電からのお願いです。一部地域で停電が発生しており
大変ご迷惑をおかけしております。倒れた電柱、切れた電線に触れると大変危険です。近くの九州電力送配電へお知らせください。時刻は4時18分です。奄美 FM では24時間体制で台風情報をお伝えしています。皆様のお近くの台風や季節に関する情報がありましたらお知らせください。それでは